寒さも和らいできた3月半ば、白いシャツをまとった男性がやってきた。田代公民館に最も数多く足を運んでいるのは自治会長ではなく、絶対にこの男性であることは間違いではない。昨年購入したアイテム、かっこ、個人的に絶対に買わないもの、かっこ閉じをチェックし、公民館の裏山にある神社へと向かう。彼は現在の若者に、昭和の遺産と衝撃の事実を伝えるために、ある楽曲を準備していた。使用する曲は、ビーズのラブファントム。あまりにも無謀だ。昭和の遺産、カセットテープを手に取る。封がなかなか開けられないのは、カセットテープあるあると言えよう。